お願いします。はい、うん、じゃあ、恒例の、はい、オークスの一着予想と穴馬予想を一緒にやっていきましょう。はい、じゃあ静香ちゃんから、はい、一着は、一着は、うん、3枠5番のリバティアイランドでした。リバティアイランド、はい。まあ、多分みんなそうですね。そうですね。うん、まあもう先に僕も言っておきましょうね。はい、僕もリバティアイランド、はい、ということになります。はい、うん、まあ理由というか、はい、うん、じゃあ逆になんかちょっと不安要素ってありますかね。不安要素はそうですね。うんうん、やっぱりまあ他の馬も強いので、うんうんうん、リバティアイランドも強いんですけど、うん、やっぱり これまでみたいに、うん、やっぱり不利があるかどうかもわからないので、うん、まあ、そういう不安もあるんですけど、うん、ちょっと枠的にあんまり来てない枠っていうところが、うん、なるほどね、はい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 、何枠だったっけな、3枠ですね、3枠ね、はい、はいはいはい、うん、ちょっと、うん、静香ちゃん、ね、枠は割と気にするんですか？なんか今昔は気にしてました。つい最近ぐらいまで気にしてたんですけど、うんうん、ここ、うん、最近あんまり気にしなくなりました。肩を使い始めてしばらく経ってからそこまで気にしなくなったような、前みたいに昔に比べると、うんうん、枠を気にしてた時と気にしてなかった、はい、なくなってからと、はい、何か、はい、変化っていうのは、もう自分の中の結論っていうのは、はい、結局気にすることにしたんですか、気にしないことにしたんですか。そうです、うん、そうですね、うん、あ、なんかでもその時によって、うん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 、この枠っていうのは、はいはいはい、もう3連服を決める時から気にするんですか、それとも3連単の時に気にするんですか。あ、なんか3連服の時から気にしてる気がしますね。あ、3連服の時から気にするんですか、はい、してる気がします。そうですね。あ、なるほどね、はい、うん、で気にしっていうか、まあ、はい、気にするというよりはそう、はい、単なる気持ちの気にするですか、それとも、うん、調べたりとかは、はい、まあ、してるみたいなんで、はい、っていうのは必ず調べることはするんですか。そうですね、うん、そう、うん、まあ、例えば枠の有利不利っていう、はい、まあ、今までの統計、はいはい、ね、というものはやっぱり、はい、なんかこう、うん、ふと見てます。あ、はい、ふと見るということは、はい、今でもなかなかあれですかね、うんうん、こう自分のその、うん、決めるその自分なりのパターンっていうのはやっぱりこうないままなんですか。そうですね、うん、時間かかりません？すごく時間すごいかかります、うん、それはまあ、3連複に時間がかかるということは、はい、3連単を決める時間が、はい、うん、こう物理的になくなるんじゃないかなって僕なんか思うんですけど、はい、そこに関してはどうですかね。そうですね、自分の、うん、その目安なり、うん、自分なりの型なりがあったら、うん、もっと決めやすいのにっていつも思いつつ、うん、いつもこうゼロからスタートになってるなっていうのは思いますね。それは別にいいと思うんだけど、はい、静香ちゃんはそれをその自分なりの型を作ろうとしてるの、それとも一回一回そのひらめきとか勘とかでやった方がいい、どっちがいいと思ってるんですか。自分なりには型があった方がいいなって思ってながら、思いながら、結局ひらめきとか勘の方で決めていると思います。肩を作ろうとしてるの、全く作ろうとはしてないの。してないですね。うん、そこに関しては自分では分かってるんですかね。うん、そうですね、うん、自分がその肩を、うん、その作ろうとはしてないというのは分かってるの、うんうんうん、言われたら作ろうとしてないなって思います、うんうん、まあ、レースが終わるじゃないですか、はいはい、その時にその自分の中の解雇として、うん、例えばこの間のレース、うん、この間のレースでその自分の決め方っていうので、はい、そこは改良を
しようとしてるんですかね、それとももう次のレースの方に行くんですかね、うんうん、そうですね、次のレースに行ってる方が多いですね、うんうん、今後はどうするんですか、今後は、うん、そうですね、うん、時間短縮もしたいので、うん、時間短縮はしたいんですか、しなきゃいけない、どっちだと思ってるんです、うん、そうですね、うん、例えば、うん、時間短縮をする必要がないのに時間短縮をしようと思うのは無駄ですよね、うんうん、それはどうなんですかね、あ、そうですね、うん、必要があるか、うん、まあ、次の日仕事だったら、うん、早く決めないといけないので、うん、自分なりの型で決めた方がいいなって思います、うん、それは本当に思ってるんですか、普段今、うん、僕と話をしてるからそう思いついたということ、うん、どういう、そうですね、うん、普段から思っている、うん、普段から思ってる、そうですね、普段から具体的にはどう思ってるんですか、例えば、うん、もう少し早く決めれたらいいな、うんうん、では早く決める方法を、うん、例えば考えようとか、うん、考えたのを先生に聞いてみようとか、うんうんうん、ただそのいいなで今終わってる段階なんですかね、うん、そうですね、うん、ということは、はい、本当に思ってるんですか。まあ、ここでね、はい、僕カウンセラーですよね、はい、ご存知の通り、はい、いつも、まあ、過去の記憶を聞くじゃないですか。でそれを本当かどうかを確かめてるんじゃなくって、こう経験からするとね、どうもその思ってないことをこう、まあ、理想がなめなじゃないんだけど、本当はそう思ってないことを、あ、そっかっていう感じでこう答える人が多いんですけど、実際は思ってるっていうのが本当なんですかね。事実ができれば知りたいじゃないですか、うん、お互いが、特に静香ちゃんはね、はい、自分が本当に時間短縮をしたいと思ってるのか思ってないのかで、思ってないんだったら僕は時間短縮をする必要がないと思うんですよ、うん、だって思ってないということは時間短縮の必要がないんだから、うん、わかりますよね、はい、だって改良するっていうことはそこに時間をかけてしまうと他のことをすることがなくなるんですよね、競馬でもね、うんうん、データを調べるとか他のことがね、はい、だからそれはもしこのカウンセリングを利用して、うん、過去の記憶を思い出して、うん、もし時間短縮は自分には必要ないっていうふうに今までそうなんだったら、うん、で本当に時間短縮は必要だって思った事実があるっていうんであれば一緒に時間短縮をしていけばいいんだけど、僕は時間短縮の必要がない人が無理やり時間短縮すると、うん、今まで当たってた人って多分外れると思うんですよ、うん、はい、そこに関してはどうですかね。本当に時間短縮が必要だっていうふうに、ん、例えば10レース中8レースぐらいは思うんですか、うん、したい、うん、だって例えば、ね、まあ、10レース今まで予測をしてきたとして、うん、はい、1レースか2レースたまたま時間がなかったっていうんだったら、うん、8レースは、うん、時間は足りてたわけですから、うん、この1割2割のことでその今までのその自分のやり方ですよね、うん、っていうのを変えてしまうと、うん、今まで当たってたようなタイプのレースも外れてしまうわけじゃないですか、うんうんうん、はい、そこに関してはどうなんですかね。そうですね、うん、本当に時間がなかったっていうので、うんうん、困った事実っていうのは、うん、まあ、例えば過去10レースで、うん、どれぐらいあったんですかね。どれぐらい、もう時間が足りないなっていうのは、うん、マイレース、うん、マイレースマイレースですね、うん、時間が足りないと、はい、どこに静香ちゃんはしわ寄せが来るんですか。
睡眠時間を削るのか、3連単を例えば決める時間を短くするのか、どっかで帳尻合わせるでしょう、はい、これどこで帳尻合わせてるんですかね。睡眠と3連単を決める時間、うん、両方ですね。だったらこれダメですね、うんうん、これはもしこれが事実なんであれば、はい、時間短縮する必要があると思いますよ、はい、なぜかは分かりますか。睡眠時間を短縮してしまえば体を壊すからですよね、うんうん、そして3連単を、うん、決める時間が少ないんであれば、うん、3連複3連単を買い目にしてるっていうことは、うん、本命は3連単なわけですから、うん、はい、投資競馬をしている意味がなくなりますよね、はい、うん、ということは自分の中でこの時間が足りないって感じてることを問題として自分の中で意識するようにしないといけないですね、うん、はい、うん、もう睡眠時間もう一度確認しますけどね、はい、睡眠時間を減らしている率が10レース中半分以上あるんですね。あります、うん、で3連単を決める時間がもう少しあったらいいのになとか、まあ、3連単を決めるために睡眠時間を減らすっていうことが事実としてあるんですね、はい、うん、だったら3連複を決める物差しを静香ちゃんは絞っていくという作業を始めてください。はい、うん、わかりますよね。はい、物差しが多すぎるんだと思います、僕がいつも言ってる通り、うん、うん、で物差しがどうしても自分今まで自分が的中したレースでどの物差しを使ったかっていうのを自分の研究ノートを見て、はい、そしてピックアップしてこの物差しだけは絶対に使わなきゃいけないとか、うん、うんうん、でこれは結局は使わなかったとか、結局使っても複数回外れたとか、そういうことはちゃんと自分のその三連複を決める作業の分析をしてください、はい、これは大至急ということになると思います、はい、投資という仕事としてもものすごく無駄なことをしているということです。その理由は三連単が本命なのに三連単を決める時間が足りないっていうことは、これは致命的ですね、はい、そして何よりも投資という仕事、それとプライベートを、うん、今から充実させるために睡眠時間を減らすっていうことはもう致命的ですから、はい、大至急自分の中で自分の肩というよりは物差しをピックアップしていってください、うん、それはコツとしては自分が今まで的中したレースでどの物差しを使ったから的中したのかっていうことを、過去の自分の研究ノートを見て分析してください、はい、うん、そして分析をして初めて記録をしていないということに気づくでしょうから、うん、はい、今後ちゃんと記録をして、何レースか今後終わってで的中した時に、もしくはすごく惜しかった時にどの物差しを使ったのかっていうことで改良していく必要が、これかなり急ぐ必要があると思います。はい、うん、わかりましたね、はい、うん、じゃあまあ一着に関しては僕はどうして今日、まあ一着はもうリバティアイランドを言うだろうということは分かってたんで、うん、はい、まあ不安要素はっていうふうに聞いたら、うんうん、多分静香ちゃんは、うん、その時に不安だと思ってたことを多分正直にそのまんま答えてくれるだろうなという予測のもとに、はい、不安要素はって聞いたんですね、うん、ということは多分毎回かなり多くの、まあ、枠を含めて、うん、はい、かなり多くの物差しを使っている可能性がありますから、それは僕からするとひらめきではないですね、うん、うん、それだけたくさんの物差しを使うとひらめきは出てこないと思います、うん、波動を教えてる先生としては、なぜならばデータの物差しっていうことになりますね。それがたくさんたくさんあればあるほどまあ、いわゆるなんていうんですかね、こう情報が多くなるともうそれは選択するっていうことになってくるんで、ひらめきとか、まあ、勘さえも入る余地がなくなるんじゃないかなと思うんですよ。
うん、だからそのやり方は僕は静香ちゃんは非常にひらめきが出るタイプの、なぜかって言ったらそれは証拠がありますよね、はい、タロットをしたり、うん、パドックを見て競馬を的中させることが僕は人よりもできるタイプの静香ちゃんが何故に統計的な物差しを そんなにたくさん、うん、使う必要があるのかっていうね、だから自分の長所と見合ってないやり方をしているような気がするんですね。そしてその理由は一回一回なんていうかな、こう特に的中した時に自分の成功パターンっていうのを解雇してないんじゃないかなと思いますね、うんうん、もしくは解雇しようにも、うん、記録ができてないんじゃないかなと思います、うんはい、うん、だから今後はね、本当に体を壊してしまいますから、体壊してしまったらお金があってもだって自ら体を壊してしまったら、うん、お金があってもしょうがないですよ、はい、わかりますよね。これは大至急直してわからないところは僕に、うん、今後相談をするというふうにしていってもらった方がいいと思いますね、はい、うん、これは YouTube 聞いてくれてる方は、まあ、僕の生徒さんが主に聞いてくれてるわけですけど、まあ、真面目なんですね。真面目は悪いことじゃないですけど、目的を見失う、ね、自分の体と心を犠牲にする、そういうやり方でやってる生徒さんが多いんじゃないかなと思って、今あえて静香ちゃんとのこのカウンセリングの中で先生としてはっきりダメですよっていうことですね。目的を見失ってはダメですよ、体と心を犠牲にしたらダメですよ、これは強く静香ちゃんにも僕の生徒さんにも僕が訴えたいところですね、はい、うん、じゃあ続きいきましょう、はい、じゃあ穴馬は、はい、穴馬はですね、うん、今、うん、まだ予想の段階のオッズなんですけど、うんうんうん、今6番人気の7枠14番のペリファーニアでした、うんね、はい、じゃあ理由は、理由はです、うん、いろいろこの馬にしたいっていうのはいたんですけど、うんうんうん、お菓子を3着っていう実績もありますし、最近先生に教わった、うんうんうん、この、うん、あ違いますね、うん、多分桜花賞の時に先生、うん、ペリファーニアの話してくれてたと思うんですけど、うん、まあ、ペリファーニアは、うん、エフフォーリアの妹、お母さんが一緒っていうことで、調教師の先生もエフフォーリアと一緒で、うん、騎手も、うん、横山武史騎手の継続騎乗っていうところで、あれそのペリファーニアの調教っていうのもしやすいんではないかっていう部分がある、この2つですね、 G1 実績とその調教師の先生騎手が同じっていう部分です。一応、ま、静香ちゃんなりの決め手はそこですね、はい、そうですね、じゃあ、僕は、はい、ドゥアイズです、はい、うん、ま、理由はちょっと後で、はい、さっきの続きなんで、はい、ちょっと質問させてもらってもいいですかね、はい、まあ、はいと言わないとしょうがないと思うんだけど、はいはい、さっきの静香ちゃんの決め手について質問です、うんうん、それが違うという意味ではありません、はい、うん、ペリファニアは非常に強い馬だなというふうに僕も思います、はい、まず一つ目が桜花賞の実績3着、はい、ということなんですけど、桜花賞は1600で、はい、オークスは2400なんですけど、はい、穴馬ということはまあ馬券に入れるわけですよね、はい、この1600と2400 の、はい、その違いっていうのは考えなくても大丈夫だったんですか？考える必要はありますね、うん、じゃなくて、はい、考えなかったということですよね。考え
ていうのはペリファーニアは1600のレースだけしか走ってないじゃないですか。と、はい、いうことは、はい、ペリファーニアがその 800メートルの距離を克服できるというふうに考えたから桜花賞の3着の実績をポイントにしたということですよね。言ってることはわかる、はい、うん、そこはどうですかね。そうですね、うん、それと、はい、もう一つ、うん、エフフォーリアの妹ということは事実なんですけど、うんうん、このペリファーニアっていうのは、はい、エフフォーリアに、はい、似ているんですか。いや似てな、ん、似てない。で似て妹という事実がありますよね、はい、そして、似ているというふうに厩舎は思っているのか、うんうん、横山武史騎手は思っているのかっていうのはそれは調べました。会見で、うん、まあ、横山武史騎手は、うんうん、まあ、能力が高いっていう意味では、うん、共通だと思いますけど、うんうんうん、まあ似てるとは思いませんって言ってました、うんうん、そこは気にならなかったですか。気になりました、うん、気になったらその後どうしました。そうですね、うん、っていうことは旧社の人が似てるっていう情報も静香ちゃんだったら調べて知ってるんですよね。そう、あの先生が、うんうん、はい、ですよね、はい、で結局その、はい、ペリファーニアがエフフォーリアの妹だということを大きな2つのそのポイントにしたということは桜花賞の実績と、あの厩舎の似てるというところに重きを置いたんですよね。まあ事実としてそうなりますよね。そうですね、事実として、うん、それはあの自分の中では今言われてみて自分の中ではいいんですか。そうですね、いやだったら話は別よとか割と良くなるじゃないですか、うん、はいはい、あの横山武史騎手が似てないって言ってんのに、うんうんうん、だったら私あのエフフォーリアの妹だからっていうので、うんうんうん、あの穴馬に選んじゃダメじゃないって思うケースもあるじゃないですか、うんはい、いやいやあの厩舎があの似てるって言ってるから、うん、じゃあ調教のパターンとかも、うん、あの似てやりやすいんじゃないかって想像できるんじゃないかっていうのでペリファーニアを穴馬として選んだのか。はい、そうですね、うん、結果としてこれはどっち、うん、いや結果としてじゃなくって、ね、はい、実際に多分その2つで選んだと思うんですよ、うんうんうん、その2つの物差しって、うん、ペリファーニアに関して今カウンセリングで話しましたよね、うん、はい、今後も使えます。いや、あ、ちょっと先生と話してみて、うんうん、いやそれちょっと使えないって今正直思ってるのか、うん、はい、あ、使えます、だから使えますって思ってるのか。あ、正直わからない、ってなってます。わからないということはどういうことですかね、はい、なんでわからなくなったんですか。うん、これね今、はい、今日何の話してるかっていうと、うん、あの自由ってなってますよね、はい、うん、で僕がどうしてもあの、うん、静香ちゃんたち生徒さんに、はい、あの今聞いてるのはね、はい、何を物差しにして、うん、あのこの馬を決めたんですかっていうのを聞いてるんですよ、はい、うん、どうもですね、はい、物差しがないような気がするんです、うんうんうん、ということは理由がないような気がするんです、うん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 、あのもう一度聞きますね、はい、本当にペリファーニアは、はい、エフフォーリアの妹ということを、うん、その決定の物差しに使ったんですか。桜花賞3着という実績、はいはい、使っ
きました、うん、だから逆に言ったら桜花賞3着の実績以外に物差しを使ったんですか、はい、あそうですね、なんかこれを事実を教えてほしいんです、うん、あの使ったのがいいとか悪いとかじゃなくって、うんうん、使ったんですか使ってなかったんですか、記憶をちょっと思い出してもらいたいんです、はいはい、あの使ってないんだったら使ってないんでいいんです多分あの、はい、他の生徒さんも似たような感じだと予想されるんですよ、はい、うん、そしてなんか結局根拠なく、うん、なんかペリファニアみたいな感じになって、うん、もしペリファニア来ても、はい、僕ねもったいないと思うんですよ、うん、結局最終的に桜花賞3着っていう、うんうんうん、実績だけ、うん、だけで決めたという、はい、じゃあこの桜花賞3着という実績っていうのは、はいはい、このオークスの3着以内に入るというのに、うん、あのすごく重要なんですよね。もっと逆に言えば、はい、2着と4着とか5着はなぜダメなんですか。まあ2着は上に入ってるから別として、うん、例えばこの5番人気から9番人気であれば、うんはい、ドアイズが桜花賞の5着ですよね、はいはい、そして新緑花が6着ですよね、はい、でこれは5着6着だから単純にダメということですかね。ペリファーニアが3着だからいいということですか。そうですね、うん、結果的に最後決めたのが、うんうんまあ、いろんなことを考えたんでしょう、ね、静香ちゃんだから、はい、ものすごく莫大な時間を使ったんでしょう、はいはい、そして僕が予想するにね、はい、結局分かんなくって、うんうんうん、5番人気から9番人気の中で、はい、あの桜花賞で一番着順のいいペリファーニアでしょうというふうになってたんだったらもったいないですよね。そうですでと思います、最終的に3頭に絞ったんですね、うんうん、でどれに絞ったんですか、先生の言ってたドゥアイズとゴールデンハインドが、うんうんうん、ゴールデンハインドは実なんですけど、うんうんうん、東京2000っていう距離で、うんうんまあ、400m 延長して1着なんですけど、うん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 逃げっていうところで、うん、そうですね分からなくなりました、うんはい、じゃあゴールデンハインドに関して言いましょうかね、はい2000の G2 の1着ありますよね、うんうん、この時だけが逃げで、はい、他は逃げてないですね、うんうん、他のレースでは全部が逃げではないです、ね、全部は逃げではないですね、うんはい、言ってることは分かります、はいはい、っていうことはこの馬は、うん番手にもつける、うんうん、先行もできるということではないですかね、うんうんはい、ということは、うん、逃げの一着だから評価を下げるっていうのは、うん、もったいなくはないですか、うんうんはい、確かにこのねええーとなんていうレースだったっけこの2000の G2 2000はフローラステークスです。フローラの1着は逃げてるから、はい、この、フローラの1着っていう実績は逃げで作った実績なんだけど、うん、あのほとんど全部逃げようとしてる馬ではない可能性があるわけじゃないですか、うんはい、そこに関してはどう思ってました。この馬はもう逃げ馬だと思ってました。これね、はい、自分の思考を整理してもらいたいんですね、はい、例えば、5、6、7、8、9の5頭の中から、はい、まず3頭に絞ってるんですね、はい、ということは2頭切ってるんですね、うんうんうん、でこの今3頭の中からペリファニアに選んだっていう、はい、その過程を聞いてるんですね、はい、ということは5頭の中からまず3頭にして、うん、3頭の中から1頭にしてるわけですよね、うんはい、
で今この3頭の中から1頭にした理由を聞いてるわけですよね、うん、でそこがそんなに曖昧だということは、うん、この5頭から3頭に絞ったここの過程はもっと曖昧だということですよね、うん、想像すると、はい、これってあの静香ちゃん の, あの今まで の, その経験と実力を僕は、うん、あのほとんど使ってないんじゃないかなって思うんですよ、うんうん、もっと使えると思うんですけど、うん、これも多分もしかしたらあのいろんなことを考えすぎて、うん、あの何を基準にしていいのかわからなくなっちゃって、うん、だから上位だけを選んじゃダメって言ってるんじゃなくて、はい、うん、これねもう一回教えてもらえます、はい、あの静香ちゃんが最初5と5番人気から9番人気を決めた時ありますよね、はい、家で決めて、はいはいはい、その時の5番人気から9番人気を言ってもらえます、馬の名前を。ですね、うん、ペリファーニア、うん、ドワイズ、うん、ゴールデンハインド、うん、ミッキーゴージャスですね、うんうん、その順だったの。あ、順番、うんうん、っていうのは僕はね、はい、最後の結論は、はい、人気順の高い方になってませんかっていうことを聞いてるんです。なってるんだったら、はい、あの最初から人気順の高い方で良くないですかっていうこと。あ、はい、順番これね、はい、人気順の高い方を選んではダメって僕いつも言ってるんじゃなくって、うん、あなたは迷ったら、うん、結局今まで自分がその調べてきたことを全部帳消しにして、はい、人気順の高いものを選んでしまう癖がありませんかって言ってるんです。はい、それは、はい、よろしくないですよね、うんうん、あの人気順の高いものを選んでいいんですけど、うん、今までこう調べてきた、まあ、例えば9番人気とか7番人気とかを調べて分かんない、はいはい、だから人気順の高いものっていうその思考は良くないんじゃないですかねって思ってるんですけど、それに関してはどうですかね。で、私は人気順を重視するんですって言うんであれば、うん、はい、いいんですよね、うんうん、だけど人気順はさほど重視してないんですと、うん、だから全部一頭ずつ調べてるんですと、うん、はいはいって、で最終的な決め手は分かんないからもう人気順の上の方をいつも選んでるんですっていうのはダメですよね、うん、分かりますよね、はい、うん、だからあの自分は人気順というものをそのどの程度物差しにするのか、うん、ね、自分が結果として人気上の人気順のものを選ばないようにするのではありません、うん、選ばないようにするのはおかしいじゃないですか、うん、わかりますよね、はい、あなたはどの理由でその馬に決めたんですかっていうことですよね。そして、うん、わかんないから人気順っていうのはあの僕も使うことはありますけど、やったものを全部帳消しにするために人気順の物差しを使うのは僕はしないですよ、うん、最後に2頭迷って、うん、どうしてもコーツつけがたい時に人気順を重視するんであって、あの分からないから人気順の上をするっていうのはダメじゃないですけど、人気順の価値をそんなに重きを置いてない人はやっちゃダメですよ、うん、そこはわかる、はい、言ってることはわかりますね、はい、うん、もう一度ね、まあ、もっと言えば、うん、じゃあリバティアイランドが飛ぶケースっていうのは、はい、今度まだ今最終的な答えじゃなくていいですけど、はい、リバティアイランドが飛ぶ三連複っていうのは買うつもりはあるんですか。はい、うん、その時はどの馬をリバティアイランドの代わりに選ぶんですか。
いいですか、静香ちゃん、はい、静香ちゃんは、はい、人気順をかなり重きを置くつもりですか、それともあまり重きを置かないつもりですか。もしあまり重きを置かないんだったら金曜日のこの時点にそこまでしか決まってないっていうのは、はい、もったいないですよね、うん、この時間に決まってない人っていうのは、うんうん、人気順の物差しをかなり価値を置いてる人なんですよ、はい、ですよね、うん、だって昨日と今日の違いっていうのは、うん、ね、そして今日と明日の違いっていうのは、うん、人気順の違いしかないわけですよ、はい、それ以外の物差しはもう全部過去の統計ですから全部出てるんですよね、はい、うんうん、静香ちゃんは、うん、人気順をかなり物差しに今後するんですかしないんですか、迷ってるんですか。でも今の時点であまり決めてないっていうことは、はい、あなたは人気順をかなり高く価値を持ってるということですよね、うん、そうと思います。いつも、うん、今までも、うん、投資競馬始める前から、うん、人気順はかなり気にしてたと思うんですね、うん、で人気順をかなり気にするんであれば、うんうんうん、人気順の物差しはかなり決め手になるんですよね。はい。でペリファーニアの選んだのは人気順、うんうんっていうのは出てこなかったんですけど、はい、人気順ではなかったんですか。人気順だった。それは自分の中で意識はなかったと、はい、いうことですかね。そうですね、意識として、うん、今の今日のカウンセリング、はい、まあ今日のね、あの、まあ、オークスの明日の一着予想っていうのは、はいはい、まあ大方の人が、うん、まあプロ、うん、まあプロ中のプロは、うん、まあオッズが出てみないとわからないですけど、うん、あのプロの人はまあほとんど、うん、あのリバティアイランドだと思うんですね。そうですね、うん、で、うん、僕は今日静香ちゃんと他の生徒さんにも分かってもらいたいなって思ったことは、うん、はい、あの自分の思考をもう少しというかもうだいぶ、うん、あの整理した方が良くないですかっていうことです、うん、はい、うん、まあ他の人は聞かれないから僕から、うん、自分の思考の曖昧さに気づいてないだけだと僕思うんですよ、うん、はい、だけど結局あの曖昧な思考でけあの馬券を決めても外れても当たってもね、あのもったいないだけだと思うんですよ。はい、うん、もう少し競馬の知識をつけることを使うことも大切ですけど、もっと大切なことは僕は常々言ってますよね。なんで先生は競馬の研究ノートをつけてくださいって言ってるかっていうと、思考の整理なんですよね、うん、ひらめきを使おうと思っても思考の整理のないひらめきっていうのは勘に近いと思いますよ、はい、うん、もっと今ノートを見てると、うん、はい、ものすごく統計的な、うんうん、まあ、はっきり言って、うん、本当にごめんなさいね、うん、プリントアウトすれば済むことにものすごく莫大な時間を使っているように見えるんですよ、うん、そういう時間はダメじゃないですけど、自分の思考の記録って多分今見てる限りほとんどないですよね、うん、ゼロじゃないですか、うんうん、そうですね。僕が聞いたことに答えられないのは、うん、はい、思考の記録が多分ゼロですよね、はい、そこに関しては僕何度か言いませんでしたっけ、ノートに関しては、はい、そのまんま写すぐらいだったら写さない方がいいんじゃないのって言いませんでしたっけ。ね、まあもしあなたが 、はい、聞いた覚えがなくたとしても、うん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 、これ自分で思いません？思います。これ教科書そのまんまテスト勉強で写してるのと一緒ですよね、うん、これ自分では何か疑問は持ちませんでした？そう
僕こういうことをしてる人って本当に多いと思うんですよ、うんうん、だから自分の何があの不適中につながり、自分の何があの時間が足りないということにつながってるのか、ね、そしてちょっとノート見せてって言うと、えこれってさってあの誰の真似してんのってこと。いや普通あの先生の真似するって言った話は分かるんですけど、あのあなたの目の前でこんなに丸々写したあの成績表を見ながら僕が話したことって多分一度もないと思うんですよ、うん、これななあのどなたの真似をされたんです、うん、これがダメ、誰かの真似をしたらダメって言ってるんじゃなくて、うん、これはなぜこれをしてるんです、何か自分の中で成功体験があるんですか。ないです、うん、あなたは厳しいことを言いますけど投資家のプロですよね、はい、うん、あのもう少しプロ意識持たれた方がいいんじゃないでしょうか。わかりますよね、うん、あの誤解されそうなあの買い目の決め方と買いあの馬券を決める時の準備ですよね、うん、どう誤解されるかというと、あの時間潰ししてるんですかって誤解されますよね言ってることはわかる、ひどいわってね、あのひどいんですよ、あの誤解ってそういうふうに思われるんじゃないですかね、うん、誤解ってそういうとこから生まれるんじゃないかなって僕思うんです、うん、これ誤解だったらいいんだけど、うん、時間潰ししてませんかね。それはどうです。外れた時の不安を消すためにね、努力した結果を無理やり残そうとはしてませんか、うん、ね、ごめんなさいね、ひどいこと言ってね、でもね、それもしやってるんだったらあなた自分にひどいことしてるわ、やめた方がいいね。それもっと時間短縮できる方法あなただったら考えることできるんじゃないです。なんか以前やってたような気がするんですけどね、はい、なんかプリントアウトしてたことが昔あったんじゃないですかね、はい、うん、こっちの方がいいって自分で判断したんですか。自分の過去の成功体験、うん、失敗体験を生かしていかないと、うん、あの仕事って成功しないですよ、うんうん、やっぱり遊びも子供の時遊んだ時もね、あの時ああだったからね、あのゲームで負けたよな、あの時こうしたからあのゲームで勝ったよなっていう自分の思考を整理してる子どもが遊びの中でも、ね、ゲームに勝つとかゲームの楽しさとかそういうものを見つけていくもんだと思うんで、うん、なんか、うん、もったいない気がしますけどね、はい、うん、まあ僕は厳しいようですけど、あのあなたをプロとして見てます。生徒さんも投資をしている人はプロとして見てますね。そして同じプロとしてあのプロ意識が足りない人はダメです。うん、ギャンブル中毒になります。なぜ僕はこんなに厳しく言ってるか、投資の競馬投資のプロ意識をもっとちゃんと持ちなさいって、ギャンブル依存するからです、うん、絶対にダメですね。いい加減なことでね、
仕事をしないようにしてください。気がついたらギャンブル依存して抜けれなくなりますよ。わかりますね、はい、うん、他の生徒さんも本当に十分に気をつけてください。依存性がすごく高いです。わかりますよね、はい、うん、自分の思考を整理できてないっていうことはギャンブル依存に片足引っ掛けてるということです。十二分に気をつけてプロ意識を持ってください。プロ意識を高めればね、競馬をギャンブルとしてね、競馬はギャンブルですから別にそれは構わないんですけど、僕たちはね、ギャンブルはギャンブルで節度を持って、そして投資は仕事としてやっていくということをやってますから、ね、ギャンブル依存につながるようなことをもし自分が少しギャンブル依存になってるんだったら大至急修正してください。うん、ね、YouTube 聞いてくれてる生徒さんも鬱陶しいなと思うでしょうけど、後で後悔しないためにもね、十分気をつけてください、うん、で僕がドゥアイズを選んだ理由は、僕は人気準距離グレード機種というものを物差しにしてます。そして今回の距離というものは、3歳のオークスですからほとんど2400の、経験がありませんね、ちょっとだけ待ってくださいね。すいません、ちょっと途切れてしまいましたけどね、せっかくなんでドゥアイズ、ね、僕は人気準距離グレード、機種というものを僕自身の物差しにしてます、うん、その中で今回は距離というものが、その本来は2400の実績馬をこうピックアップするんですけど、ないですから僕は2400の距離を折り合いというふうに意味を捉えました、うん、ですからドゥアイズを選んだ理由は、折り合いがつく操縦性が非常に高い馬であるということが僕の選んだ理由です。はい、うん、わかりますね、はい、うん、その理由が合っててもあってなくても明確にそれを答えることができる、これが僕は唯一の投資競馬のギャンブル依存しないことをね高める方法だと思ってますんで、曖昧なままで投資競馬に向かうということは今日限りに絶対にやめないと後で後悔すると思いますよ。わかりますよね、はい、厳しいようですけど YouTube 聞いてやってくれてる方は静香ちゃんとたちチームの人たちよりもギャンブル依存の確率は僕高くなると思ってますからね、僕と一緒に YouTube で解明までを公開してやってもこういう状況になるのが人間という生き物だと僕は思ってるんですね。うん、ですからあなたたちを見本にしてまあ、独学に近い状態でやってる人のためにもね、あなたたちはプロ意識をちゃんと持ってぜひともやってもらいたいなと、自分のためにっていうのがまず一番ですよね。わからないわからないわからないってプロとしてはダメなことですよね、うん、あなたも作業療法士をしている中で何を聞かれてもわからないわからないわからないっていう状況ではダメなっていうことは分かってるでしょ。はい、うん、分かりますよね、はい、うん、で自分の過去の記憶も明確に答えることがこれし、ね、投資の仕事でも普通の仕事でもプライベートでもそうですよ。自分の過去の記憶に自信がないんだったらもっと記録をつけることをしとかないと、あなたは自分の信用というものをなくしてしまいますよ。わかる？うん、もっと自分に優しくなってください。うん、非常に自分に冷たいんじゃないでしょうか。
分かりますよね、はい、うん、では以上です、はい、ありがとうございました、はい。